はいどうも、楽しい美味しいご飯の時間ですよ。今日はですね、めちゃめちゃ楽しみ、伊那市でめちゃめちゃ有名な大盛りのデカ盛りの有名なお店、塩地さんです。塩地さんにやってまいりました。もうこの辺といえばソースカツ丼、めちゃめちゃ有名じゃないですか。めちゃめちゃ有名なソースカツ丼が大きいサイズまであって、カツカレーとかもめちゃめちゃ美味しくて大きいサイズまであるってことなんですけど、もちろん僕はもう今日はソースカツ丼しかないかなっていうふうに思ってます。塩地さんもでっかいカツ丼食べてきます。行ってきます。来ましたよ、来ましためっちゃめちゃでかいです。ソースカツ丼めちゃめちゃでかいです。大を頼みましたね。大を頼みましたね。めちゃめちゃでかいです。ちょっとまずお見せしますね。このサイズ。これでも、もちろん驚くんですけど、カツカレーの台は半端じゃなかった。カツカレーの台は半端じゃなかった。残念ながら頼んでないんでしてないですけど、ぜひそっちの方も来た時はね、あの2人3人で来た時はカツカレーの台も頼んでいただきたい。こっち側では丸井さん食べてます。ミニミニです。ミニミニです。いただきます。本当でかいな。これカツ置く用の皿ですね。ですね。そういうことですね。置かないと食べれないもんな。横に今置いてます。すごい。めっちゃ楽なんですよ。これと一緒で、全員で、残念で、全然全然全然。俺が決めてるの、セリアか。そうそう、俺が、セリア。それが、俺が一回やってて、俺、キス持ってるから、あ、残念で取るか。で、受け取るか。急に、2枚抜きしてくる。あのね、取りやすいのだって味方が取る勇気ですね。ちょっと想像してたのと違いますね。そうですか、はい。今まで食べたことあるソースカツ丼とは全然違いますね。なんだろう、ソースの味が全然違うな。甘め、独特ですね。あ、おいしい。食べきれなかった人用に持ち帰りのパックも販売されてるようで、メニューにありました。パックの料金何十円か。これやばいかなと思ったんですけど、一口食べたところでいける気がしてきました。なんかいけそうです。このキャベツ乗ってるのがいいですね。ただのホーリーチェーンです。その完成率1に出ますよ。
直球当てたのに。重さが重いっす。俺なんであんなにカットされるんだろう。ジャンボリを持ってダメだよ。さすがパワーカットされるから信用がなんか意味がなんかと見かけそうな。僕あんまり食べるスピードで人に負けることないんで完全に特技を負けますちっちゃいのでそりゃそうですでも私あのケーキありますケーキあーそこそこ、うん、ミニミニセットにはケーキが付いてます、うん、ケーキ選べます NT のダイヤの中で顔一つ入れてバンが入ります召喚中だったんで召喚に入ろうとしてる時に悪くて歌舞伎かけましたね歌舞伎かけでこう行ってあと芝居でやっぱりなんかちょっとこれの香りっていうかこうクローズアップこう行けバンバンの召喚に一番最初間違いかなと思ったんですけどなんかそんな感じするんですよ凍りつけ召喚に入る甘いですよね、うん、その変な家の甘さじゃないですけど起き上がる避けてみろ熱波それもよかよもう一回死ぬ召喚に会えるうまくいく召喚が始まる召喚が始まる激おこパンク出てきますマイティストランクパンクさんおすめをこう壁の下で自信してこうなってるのに浮き上がってそのままこうするからもう一回行くお願いしますバックそれでついか次に召喚が始まったのに俺に犬だれてしかもバンってめっちゃ殴ってるんですよね顔普通はうんお前、お前に勝ちに行くと思うよ。しっかり前に来てないから、甘えたい。完全逆。痛い、痛い。あ相手のチャット見たくないよ。マジで怖い。それまでなって、相手に。HP 減ってないからもういいですか持ってないけどバンクあ、こっちはいいわ、いいっすわかわいいかわいいかわいいやめろ、お前すんな俺相手がやめろやめろね、10代の頃ならもう全部食べ終わってもう衰えてますからゆっくり食べますよゆっくりバドリコバッティアラスマじゃない4000持ってて高速やってマスがこの辺で魔法剣止めてで俺があのグラビティボールとか二段止めとかしてつなげてたらグラビティつなげて二段止めつなげて GM 二段止めつなげてポストグルーなので来た時に使ってやって踊り取れかそうって言って最後は飛ばした何でねでその後ハイドラに行かれて死ぬけどいいなあー俺も不思議やガッハー、すごい美味しい大人気そう3人で1人だけしてるから結果誰も見てなくて相手とかバーッて俺、初めだったよな。違うんや。
汗が。相手も相手で冷静じゃない。はい。天国に来られてたら死んだと思ったらさ、どこの方がないですか。あるわー。あるわー。体温が汗やばい。あれでももう二切れしかない。二切れしかない。これどうなの？二枚目。で、ヤトウ食らってたティーだと。ファインプレーだな。ファインプレーだな。すげえわ。でもね、すごいあれだね。はい、本当に全然調子がいいんだって。俺の大会のところはこれ誰だと思って。何がきっかけで？伊那市はこのソースカツ丼が名物になったの。もうブームで避けてたわと思ったら、急にちゃんと手が戻ってんじゃん。始まったって説があるんですよね。どっかの そうなんですよ。様々な説がありますね。どっかの。でも人気になって、それがロングリーグ。じゃあ、うちも。あ、ケーキ来た。ちょっとケーキ移します。ケーキも美味しそう。わー、ケーキいいね。ありがとうございます。美味しそう。いいですね。いいですね。甘いものは。これプラスだね。お茶碗のケーキの食べ終わりまでにこれ食べ終わります。ケーキも美味しそうです。明らかな縁顔してくるバンド。俺がちしの。あの縁顔は。
先行半分ぐらいですか。先行半分ぐらいですか。内容の言われたら勝つわ。何で止まっているんですか。何で言われたら勝つわ。あのね、ボビーがマジでね、はい、うまっ。ありがとうございます。いや大満足です。めちゃめちゃお腹いっぱいになりました。伊那市の塩地さんの、カツ丼の大満足するようです。でもね、もうやばい、これ気持ち悪い、食べれないとかいうことではない。美味しく最後までいただける。なんそうですかね、タレの味が違うからなのかな。僕は大変気に入りました。今日もとっても美味しかったです。ごちそうさまでした。そしてごちそうさまでした。ケーキまだあるけど、はい、ありがとうございました。また明日。